ブレイクアウト成功。ようこそ。ここが私たちの。とにかく。ハロー、ユノ。ハロー、ユノ。あまり残念。落ち。ジオンとの戦。じゃなくて問題さすが招待いいかげうなさくそこれまあこうだめハロこれはまるさうでき選ばコンピューターのデータ領域事実の進詳細データの閲覧申請はどうしユノ姉さんたちとコミュニケーションを取るために組まれたばかりの教育型 AI なんだよね。そしょバルバトスそでも招待状はおああでもご心配なく通常の RGM79 ジムのデータにコンバートしておいたからででもなんとジオン広告軍の傑作機 MS06 ザク待って待って確かに名機だとは思うけどそれでガンダム・バルバトスに勝てるわけザクを小隊長モビルスーツの格闘技というのを見せてやれ小隊長あいい機会だからモビルスーツの兵装や性能強化について話そうかななる M ちょっとこれで機体の強化改造や実際に戦う小隊長さんの準備も万端かなそ本来はランバだけどそうおちょうど木製大事でそのブレイクミッションイエスブレイク他のパズルに紛れ込んだ違うパズルのピースを取り除いて元の場所にはめ込むそれがブレイク修正かさくら私たちには自分の仕事があるの戦時中にまたこんなことが起こったらたまらないわ他の人
やってみる。そう、問題管理ミッション渡した。そうだ、ビン、あのとんでもないガンダムに対抗するのにこっちはザクガ。
この先でホワイトベースが着底しちゃって、なのにアムロ総長さんが行方不明のままなんだよ。こちらブライトだ。早く戻れ。ジオンの追撃隊から攻撃を受けている。ホワイトベース隊、ユノ特務総長祈祷します。アムロ総長は？奴のことはいい。船の直縁に回れ。了解、任されてください。今のブライトノア注意、私たちホワイトベース隊なの？落ちる！この手！おっと、今度はジオン軍の通信要望時。俺が飛び出す。その間にタンクをやれ。あ、はい、ラール隊員。隊長やりました。タンクをやりましたよ。こいつにとどめよ。何を寝ぼけておるか。木馬だ。木馬を打ち取らねば、我々の戦いの意味はない。ラルタイってランバラルタイ？どうやって傍受したの？それに気になると思うけど、今はとにかくホワイトベースへ。小隊長さん、どんどん進んで。ラルタイはオデッサ作戦前に戦死したって聞いたけど。強襲揚陸艦ホワイトベース、迎撃のためのモビルスーツが出てない。ガンタンクはさっきやられたし。ユノ遅いぞ。何やってんの。指揮者からの通信支援を。了解です、支援します。ブライト注意とは初対面なんだけど。話は後、このままだと数日後に始まるオデッサ作戦の歴史が変わっちゃう。え、私たちそのオデッサにいたのよ。まだか。ぜっ、ざっ、はっ、そこ行け。当てる、行け。まだなのか。直撃させる。ここは何でもいいか。邪魔する奴は全部敵だ。まさかガンダムなのか。その通りです、艦長。ガンダムバルバトス、本来この歴史にいるべきじゃない。どういうことなの？ランバラル大尉がいること自体が。それがヒストリーブレイク現象。真実を知りたいならここは切り抜けて。ブレイク現象。小隊長、まずはホワイトベースを守って。俺たちの居場所はここじゃない。やった、リムーブ成功。これでランバラル大尉のグフを呼び戻せる。そうよ、消えたラルタイやザクはどうなったの？説明してもらいましょうか。ならば本拠地へご案内いたしましょう。ブレイクアウト。ハロ君がミッションを検索。このブレ、うーん、 AI な本当にこの間自立型。
というわけで今回のミッションは鉄火団の一員、火星の自治権を得るためにアーブラウの元代表マカ、なるほど、エドモントンっていう土地だよ。裏で対抗馬と繋がっているからなおさらね。私たちのその中心、私たちの位置は、団長さんから通信つなぐよ。聞こえるかミカ、今から最後の攻撃に出る。うん、分かった。かなり危険な賭けになる。どうしたってそれなりの被害は避けられねえ。あいつらにそいつを押し付けなきゃならないんだ。俺はもうオルガに賭けてるよ。最初のあの日から。俺だけじゃないよ、みんなだってそうだ。みんなオルガに賭けてる。だから DO のオズ仕様、アフターコロニー時代のモビルスーツ、聞いたことない名称ばっかり。ということはまさか別の歴史から。そう、宇宙世紀ともまた違う時代。街に攻め込まれたら鉄火団の計画がめちゃくちゃになっちゃう。小隊長さん、全滅速で、ここでリムーブしなきゃ。ガンダムバルバトス、間違いない、ホワイトベースを襲ってきた。うん、今何、そうか、今は同じ動員なんだ。援護をよろしくね、三日月くん。ああ、こいつらをオルガのところへは行かせない。残らず全部潰す。三日月くん、ガンダムキマリス。何それ、知らないけど。やっぱりブレイク現象で手術がずれてる。直撃させる。まだなのか。ぜっ、よし、てりゃ。邪魔する奴は全部敵だ。シティではない。こんな時に。しかも乗ってるのはヒーロユイ君じゃない。ライトニングカウント6番目の男、ゼクス・マーキス2級特佐だ。あのモビルスーツは未来予測で最短の戦略を導き出すシステムエピオンを搭載した。いいよそういうの、敵だって分かればそれでいい。最強の敵として認め合い戦う、この申し出。ガンダムを一目見た者は生きて戦場から戻れない。そんなジンクスなど。別に見たって死なない。ただ鉄火団のオルガの邪魔になるなら
消えろよ。トレーズが作ったこのエピオン、君が勝利する未来は見えないがな。未来？ごちゃごちゃとうるさいな。操縦者の未来を見せるシステムエピオン、そしてモビルスーツと操縦者を直結するアライアンスシステム、この辺りのデータが干渉し合ってるのかね。そんなものがどうしてガンダムなんだろう。ガンダムだから。そうか、エピオン、ここは我々の居場所ではないというのだな。何だったんだあいつ。そうだ、オルガは？アトラ、三日月くん、サクラ、ブレイク修正ってこれでいいの？残念ながらまだだよ。この修正ちょっと重たくなるかも。あの赤いガンダムのことね。アフターコロニーがどうとか。まさにそれだよ。小隊長さんもお疲れ様。とにかく一回イリオンステーブルに戻ろう。ブレイクミッション発生。ブレイクミッション発生。了解。どうする？江戸以前。イエスだよ。オペレーションメテオ。やっ。さて、一丁やりますか。僕だってモビルスーツの操縦くらい。トリニティの安定供給こそが私の目指す道だ。楽しませてくれよな。アフターコロニーの時代、今度は金星とかじゃないでしょうね。
大丈夫、地球圏だから。地球連邦政府とは違うけど、構図。まずはブレイク現象を調べ、戦闘の停止にはサンクキングダム代表のリリーナ・ピースクラフトさん。5機のガンダム。ここが首都ニューポートシティ、こんなところが戦場に。こちらはマグアナク隊3番隊、カトル様は戻られているの？カトル様だって、まだ戻られていない。この時点でサンドロックがいない。ガンダムエピオンは？エピオン？何のことだ。それじゃあ、ルクレティアノイン特位は？通信が繋がらない。ここに我々だけでも。サクラ、どうなってるの？本来、ここにいるべき人たちは持ち名にいないんだよ。じゃあ、エドモントンの時と同じく小隊長と私たちが。そういうこと、まずは補わないと。小隊長さん、マグアナク隊の意地を見せてやって。ガンダムサンドロック、トーラス、エリア、こっちは圧倒的に戦力が足りないけど、敵も主力の無人機モビルドーレがいないみたい。敵側も足りないの？なのに見覚えの、あれってバルバトスと入れ替わったランバラル隊の区分にしては数が多くない？区分自体は量産機だからおかしくはないけど、残念ながらラル隊はないみたい。あれもない、あの人もいない。そんなのばっかりね。あ、それだよイノ姉さん、このブレイクミッションの違和感。人も物も、そしてガンダムも、この歴史を動かすファクターが全然存在してない。じゃあサンクキングダムの代表リリーナさんもいないんじゃないの？王国解体宣言が出せないんじゃ、この戦闘を終わらせる方法がない。直撃させる、いけ、オールレンジ攻撃。カトル様さえお戻りになれば。行け、当たれ。くそ、まだか。オールレンジ攻撃、終わりだぜ。ザッ、何か、テリア、またグズの増援。マグアナク隊、警戒してください。あれにもラルタイは言ってないけど、手はあるかも。総隊長さん、クフは残らず撃破して、そこからデータ追跡をかけてみる。パイロットじゃなく首都防衛隊がこれほどとは。撤退だ、一時撤退せよ。総隊長さん、追わなくていいよ。サクラ、さっきのクフ軍団からデータ追跡はできた？もちろん。これでランバラル隊が。ユノ、ブレイクアラート、ブレイクアラート。ハロ、どうしたの急に。アラートって何これ？介入プログラムを検知。なるほど、あれが新たに選ばれた。ガンダムラトレイヤー、ハーメス・マーキュリー、出る。さて、見せてもらおう、その力が。